晩ご飯出来上がりました。ミックスビーンズご飯です。ピーマンのツナ炒めです。ニラ玉です。サラダです。てんこ盛りの揚げ物です。以上、こんな感じで晩ご飯食べていきたいと思います。それでは晩ご飯食べていきたいと思います。いただきます。お腹すいた。まずサラダから食べます。何回も言いますが、土鍋で炊いたご飯とても美味しいです。ピーマンのツナ炒めです。後から入れた鰹節が決め手になって美味しいです。ご飯に合うおかずだと思います。今日はちょっと食べ放題風の盛り方になってしまいました。大盛りです。
ニラ玉もマヨ味で美味しいです。レンジでチンのミンチカツです。中がジューシーで美味しいです。レンジでチンのチーズハムカツです。チーズが入っているのでまろやかになってます。美味しいです。
油で揚げた白身フライです。白身フライは外がサクサクして中はふわっとしていて美味しいです。油で揚げたエビカツです。エビカツも外がサクサクしていて中はエビがぎっしり詰まっていて食べ応えあります。美味しいです。このエビカツはエビバーガーにしても美味しいと思います。美味しかったです。お腹いっぱいになりました。ごちそうさまでした。今日は野菜が多かったので、いつもよりはよく噛めたと思います。まゆうです。最後までご視聴いただきありがとうございます。それでは、さようなら。